次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？この漢字の意味、どれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？この漢字の意味、どれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？この漢字の意味、どれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？
この漢字の意味、どれですか？次の意味に合う漢字はどれですか？この漢字の読みはどれですか？